小学校時代の私の学年はその地区最悪の世代と呼ばれており、この時点でちょっと期待持てるな。何でもありの無法地帯で、常に教室の後ろに知らない大人たち、過去先生じゃない、過去年が四隅を陣取り、窓からもドアからも突然生徒が逃げていかないように厳重な体制の中で授業をするようなクラスでした。いいですね、学級崩壊クラス。私の学校、学級崩壊とはマジで縁遠くて、すごい治安のいい地区だったんで、本当になんかあれですね、こういうの見るとなんかウキウキしちゃいますね。今となってはおかしかったなぁと思うことも多くなあり、隣の席の男の子が夏でもロングコートを着てくるような変わった子だったのですが、ちょうど移動教室の合間で教室に二人きりの時、どうしてコート着てるの?と尋ねると、シーッと口に手を当て、コートの中からバカでかいノコギリを見せてきたことがありました。生身でしまっていたので、とっさに痛くないの?って聞いてしまいましたが、問題はそこではないですね。ちょっと見ててと言われるがまま彼のことを見てると、持ってたノコギリでおもむろに教卓の足を切り始めました。あのギコギコと鳴り響く教室で二人きりになったことは今でも忘れません。なんて反応したらいいかわからず、教卓って硬いんだねと返しました。その後も数回彼が教卓を切っていた場面を見ていたのですが、ある時気がついたら、なんとなく教卓の高さが低くなった気がして、あ、ちゃんとまっすぐ4本切ったんだと気づきました。これが私の小学校で起きた事件の体験談です。いいなー、なんかこのとっさにおかしいことされると、こちらとしても反応がなんかちょっと常人からずれてしまうっていう感じもなんかわかる感じがするんだよな。このなんか夢の中みたいな話ですね、これね。このなんか曖昧な感じがまたちょっと小学校の時の異常空間感をなんか醸し出させてて非常によろしいですね。